ボンジュール。今回の動画ではセーヌ川の源流にポツンと一軒だけあるお家、その家に住む友人カップルマリジャンヌとジャッキーを訪ねた日の様子をお届けします。セーヌの源流にいる女神様を訪ねたり、彼らが始めた宿泊施設のルームツアー、そしてテラスでのランチの様子もお届けします。どうぞ最後までお楽しみくださいませ。セーヌの源流域に暮らすこちらの家族とはもう20年来のお付き合いになります。私はここに来るといつもだいたい2階のかつてマリジャンヌの子供部屋だったという部屋に泊めていただいています。よく晴れた朝、まずはセーヌの源流にいらっしゃる女神様にご挨拶に行きたいと思います。この家は森の中の谷間にあるんですが、辺りには朝もやが立ち込めています。パリに暮らしていると、こういう朝の風景を見ることはほとんどありません。一旦お家の門を出て歩いて源流のところまで向かいます。この小道の方を歩いていきます。人一人がようやく通れるくらいの獣道というにはかなり綺麗な道ですけれども、ここをずっと歩いていきます。途中に小さな小屋があります。これは昔セーヌの源流域の考古学調査のために発掘作業がされたんだそうですが、その時に作業の基地として建てられたものだそうです。壁の石組みがとっても面白いです。この地方で採れる石灰岩を積み上げて作ったもの。石にはこんな風にたくさん穴が開いてるんです。私はこの林の中のハイキングコースの道を歩いていますけれども、だいたいこの源流域を訪ねる人というのは車で来ることが多いんですよね。その時にはメインルートの方から入れます。これが車も通れる道。私がマリジャンヌに乗せてもらって家までたどり着いた道もやはりこれです。ここにはハイキングのコースの案内なども出てます。皆さんここで車を降りて、そしてこの階段を降りて源流の女神様のいるところまで歩きます。ビル・ドゥ・パリ、パリ市という看板が出ていますね。実はこの下の緑地になっている部分、これはパリ市の飛び地なんです。以前このチャンネルでご紹介したことがありますけれども、その時とこの看板違っていたんですよ。お気づきになりましたでしょうか。2021年の夏、パリ市長のアンヌ・イダルゴさんが公式にではなくてプライベートな理由でこの場所を訪れる機会がありました。その時彼女はこの看板を見て、この土地がパリ市のものであることを知りました。そして看板が傷んでいたことを気にしていたようで、その後新しい看板に取り替えられたんだそうです。私が知る限りこの20数年間で
パリ市長さんがこの場所を訪れたというのは初めてのことなのではないかと思います。はい、近づいてきました。これがセーヌ川の源流にいる女神様です。女神様の足元からはコンコンと水が湧き出しています。先ほどこの洞窟の中に入っている人がいるのを発見しました。いつもは閉まっているはずのこの柵がなんと開いているではありませんか。本当はこれいけないのかもしれないんですけど、この際中に入ってしまいましょう。女神様を後ろから見るっていうのはちょっとなかなかない体験ですね。女神様はいつもこんな風景を見ているんですね。マリジャヌが私に長靴を貸してくれたので、生まれたてのセーヌの中に入ってしまいます。湧き水の音、聞こえますか？それにしてもこの水の清らかなこと、鳥たちの声も天上界の響きのようにちょっと神々しく聞こえたりするのは気のせいでしょうか。今私が立っているのはセーヌ川の一番最初の橋、その橋の上にいます。この橋にはちゃんと名前があります。ポール・ラマルシュ橋、マリジャヌのお父さんの名前です。プレートにポールさんの生没年が刻まれています。1902年から2003年、つまり100歳を超えて生きた方なんです。この橋がポール・ラマルシュ橋と命名されたのは2002年12月、彼の100歳のお誕生日の時でした。さて、再びマリジャヌとジャッキーの家に戻ってきました。表玄関を通り抜けて裏の方に行きますと、ここにも実は入り口があります。ジット・デ・ソース・ドゥ・ラ・セーヌ、セーヌ源流のジット、宿泊施設なんです。ポールさんとモニークさんが天に召された後、マリジャヌにこの家が引き継がれて、彼女とジャッキーさんはここに暮らしているんですが、それと同時に2019年から家の一部を改装してジット簡易宿泊施設としました。そもそもこの家は1871年に建てられたものだそうです。
マリジャヌの両親ポールさんとモニークさんは1953年からここに暮らしていました。そしてモニークさんはカフェを営んでもいたんです。このポストカードは家がカフェだった頃のものです。タイムスリップしてちょっと行ってみたい気がしますよね。セーヌの源流の番人でもあり、カフェを営むという両親のもとでマリジャヌは育ちました。マリジャヌとジャッキーは世界各地を旅して回った経験があります。野山を歩くことが大好き。しかも生まれ育った土地をこよなく愛する2人は、この土地を徒歩であるいは自転車などで旅をする人たちのために宿泊施設を提供したいという念願を2019年に実現しました。前の晩に泊まっていた方たちがちょうど出て行かれた後だったので、少し覗かせてもらうことにしました。キッチンもよく完備されています。モニークさんのカフェの時代に使われていた食器がここで生かされています。これはセーヌ川の源流から河口までの地図ですね。ここがパリですね。パリはちょうど流域の真ん中あたりになりますね。こちらのハイカーたちは野宿もできるような支度を整えていることがありますけれども、やはり一泊でもこうして家の中で体を横にできて、そしてシャワーも使えるというようなところはとても快適だろうと思います。ラ・セーヌ、窓の外に生まれたばかりのセーヌが流れているんです。壁にはセーヌの源流域にまつわる新聞の記事や昔のポストカードなどもあります。壁にところどころ写真が掲げてありますが、これ実は私が撮ったものなんです。寝室は2つ。基本的に相部屋でシーツ持参というものです。朝食はついています。ここ昔は鳥小屋とか干し草が置いてあったところなんですよ。どうです？想像できます？こちらに広いテラスがありまして、外にはセーヌが流れているんですよ。そしてここにあるテーブルや椅子はモニークさんのカフェで使われていたものが健在。立派なアンティークですよね。ここで疲れを癒したり、朝食を食べて一日に備えたりするの、なかなか気持ちよさそうですよね。洗面所とトイレ、シャワールームがあります。車椅子でも使えるような設備にしてあるそうです。そうそう、これが自家製の蜂蜜。この日もハイキングの途中で偶然この看板を見かけた人たちが買っていかれたそうです。さて、私はこれからランチをいただきます。これは宿泊施設とは関係なく全くのプライベートですので、あしからず。母屋では薪をくべて暖をとっているので、そこで煮炊きもできます。ブルゴーニュ名物のグジェールも温めてあります。そしてお鍋の中は森湯だけ、ものすごく立派なのがたくさん。これはなんとジャッキーが趣味で
栽培しているものなんです。森湯岳って森で採れるものとばっかり思っていましたけれども、なんと栽培ができるんですね。マリジャヌがお料理をしている間にジャッキーがテーブルセッティングをしています。さて、ほかほかのグジェール、これを白ワインでいただきます。お次はアスパラ。これはあらかじめマリジャンヌが茹でておいてくれたものです。添えるマヨネーズはお手製です。日本だとマヨネーズは市販のものを使うことがほとんどだと思いますが、フランスの家庭ではドレッシングもマヨネーズもその都度作るという人が多いです。まずたっぷりのマスタードに卵黄と塩、レモン汁も用意しておきます。マスタードと卵黄をよくかき混ぜながら植物オイルを注ぎます。ここでとろっふわっとさせるのは長年の経験とテクニック。Après, il faut tourner très très vite parce qu'elle a vite fait de tourner. Hein. 最後にレモン汁を混ぜて出来上がりです。そうそう、アスパラはナイフとフォークを使わずに手でつまんで食べてもお行儀が悪くないという食べ物なんだそうですよ。メインディッシュは子牛のソテーと先ほどの森湯だけ、お米も添えてあります。もちもちしていて口に含むとふわっと鼻の方まで香りが広がる感じ。もう私は大満足です。森湯だけに生クリームを少し加えて子牛の焼き汁と絡めたりして、それもまた美味しい。これをブルゴーニュの赤ワインと一緒にいただけるという、なんという幸せなこと。もちろんチーズプレートもこの通り。マリジャヌとジャッキーにはもう感謝感謝です。そしてとっておきのお昼寝タイム。セーヌ川のほとりにジャッキーが据え付けたハンモックを初めて私使ってみたいと思います。大丈夫かな。なかなか苦戦しておりますけれども、慣れないことが丸分かりですね。とはいえ一旦ここに落ち着いてしまうと、これがどうして意外なほどに安定感があるんですよね。最後までお付き合いくださいましてどうもありがとうございました。もしこの動画が気に入ってくださったら高評価ボタンをお願いします。またチャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録もお願いいたします。とても励みになります。それではまた次回お会いいたしましょう。ありがとう。